はい、おはようございます。小笠原村母島在住の上村和彦です。本日は2025年の3月17日月曜日です。現在手元の時計で朝9時7分ぐらいを指しています。本日もね、脇浜渚公園の方にやってまいりました。撮影は iPhone7 で撮影しております。でですね、石川県ふれあい昆虫館の、福富さんから福富報告書が届いたので、その読み上げとなります。大雨災害後の、手取川流域における河原ゴミムシの再確認という報告です。はい、以上です。では皆さんまた。